本日は久しぶりに MaxIn からリリースされましたオーディオ系のガジェットのご紹介になります。で、今回は私も非常に珍しいなと思ったんですけれども、なんと MaxIn から AI ボックスがリリースされました。こちらのご紹介を本日はしていきたいと思います。で、こちらの AI ボックスなんですけれども、なんと言いましても MaxIn らしいと言いますか、非常に個性的で UI に優れた製品となっております。まずこちらの製品の構成からご紹介します。まずはこちらが本体 DA-DVD01 という AI ボックスになっております。こちらは Android13 を搭載しているモデルとなっております。また非常にユニークだなって思ったところはここなんですけれども、はい、こちらなんですけれども、この製品は DVD01 ということで AI ボックスに DVD デッキが付いた仕様のモデルとなっております。これがまず一つ目のガジェットとなります。さらにオプションとして設けられておりまして、こちらになります。こちらになるんですけれども、これ AI ボックスを使う上では非常に必要な装備になる方もいらっしゃると思います。鉱石モニターを使用する方なんかですと非常に重宝するアイテムになるんですけれども、 DA-OP2 と言いまして HDMI の出力アダプターになっております。これがね、またすごくね、特徴的でして、この4連の USB-A ポートになっております。で、さらにこちらなんですけれども、これが USB-A、 それからこっちが HDMI なんですけれども、USB-A から HDMI への変換アダプターとなっております。これがセットで DA-OP2 というガジェットとなっております。最後はこちらなんですが、よく私のエアボックスの動画をご覧になれている方で使えないという方がいらっしゃるんですけれども、こちらの配線になりまして、MaxIn ではすでにそういった方のためにも対応できるように、こういった給電ケーブルというものを属しております。こういうタイプ C にも付けられるようにアダプターが付いているものなんですけれども、これが DA-OP1 というオプション品となっております。よく、私の場合はトヨタ純正のディスプレイオーディオに付けているんですけれども、ナビに付けた時に画面が出てこないとか、AI ボックスが起動しないとか、また使ってるんだけど、いきなり電源が落ちちゃうとか、まあ、そういった不具合っていうのが多々あったりするわけなんですけれども、まあ、そういった場合にこの給電ケーブルお試しになっていただければ改善するということがありますので、まあ、こういったものがオプションで設けられているという構成となっております。すでにこちらの方は AI ボックスを起動しておりまして、これが Android13 のホーム画面となっておるんですけれども、一度しっかりと起動するのかどうかっていうのをまずご確認いただければと思います。一度パワーボタンをオフにします。で、パワーボタンを入れます。AI ボックスの中にはパワーボタンを入れてナビ立ち上げたんだけれども、すぐに AI ボックスが起動しないっていうような困りごとをお持ちの方っていうのがすごく多かったりもします。そういった意味で製品を選ばれる際の一つの基準となるのが、しっかりと立ち上がってくれるかどうかっていうところが、まず一つ購入するかどうかっていうところの判断基準となってくるかと思いますので、見ていただければと思います。はい、もうすぐに起動するのがお分かりいただけると思うんですけれども、もうそういったところはもうしっかりとパスしているということで、非常に実用性の高い AI ボックスであるということが、まずお分かりいただけるんではないかなと思います。で、次なんですけども、これ AI ボックス使うときなんですが、こちらなんですが、Wi-Fi。これなんですけれども、これをつなげる必要っていうのがあります。まあ、こちらの動画の方もいろいろと散々上げているので、トヨタの場合でしたら T-Connect の車内 Wi-Fi、またはこちら、今私はこちらの方を使ってるんですけれども、ポケット Wi-Fi、 こういった Wi-Fi に接続しないとネットはつなげられないということがありますので、そこはご注意いただければと思います。またもうこういったものがなくて買うのもお金がかかるという方は、携帯によるテザリングというのも可能となっておりますので、ぜひそちらの方を試していただければと思います。すでにこういったルーターがありますと、もう
立ち上げた瞬間から Wi-Fi が繋がっているというメリットというのがあります。テザリングになりますと、一度携帯で出して、インターネット共有っていう画面を開かなきゃいけないんで、そこが非常にね、めんどくさいっていうところがあるんですけれども、まあそういった意味でも、設置型の Wi-Fi というのは検討された方がよろしいんじゃないかなと思います。今回こちらの MAX E の製品の目玉でもあります、DVD の機能をまずご紹介していこうと思います。私にも娘がいるんですけれども、最近は DVD をよく見たりします。YouTube 等の動画で見れないような著作権がかなりきついアニメがあったりもすると思うんですけれども、そういった場合は DVD を見たりするケースっていうのがあると思うんですが、そういった意味においてはすごく重宝するアイテムになってくるかと思います。90系のノアブックシーの場合ですと、オプションにはなるんですけれども、DVD プレイヤーがついてたりするので、特に不要にはなるとは思うんですけれども、そういう人ばっかりではなくて DVD がついてないお車ももちろんあったりすると思うので、そういった車にはすごくうってつけのアイテムになってくるんではないかと思います。先ほどの USB ポートなんですが、ここ押していただくことによってこの USB A ポートが有効になります。まあ、電源がこう入るということになるわけです。で、これ4つついてます。こういったところもすごくマックスインらしいなって思うところなんですけれども、非常に使いやすいポイントになってくるかと思います。こういった AI ボックスですと、通常これだけのポートがついているような製品っていうのは見たことがないということも私もありますので、まあ、これをつくことによってより一層この AI ボックスの拡張性っていうのが上がってくるということになるかと思います。例えばどういうところかと言いますと、これは今 DVD プレイヤーにつなげてます。で、これは先ほどもご紹介した通りなんですけれども、 USB A ポートから HDMI に変換するアダプターになるわけなんですけれども、まあ、これついてます。で、さらに動画を見たりしたいという場合もあるわけなので、まあ、そういった場合に例えばこういったものですね、こういったものマイクロ SD カードのデータを再生したいという場合もあると思うんですけど、そういった場合にもこうすぐアクセスできるというところです。そういったところがすごく実用性が高く作られていて、マックスインらしい配慮がなされているなっていうところをね、すごく感じるところです。そういったところがすごくおすすめできるポイントになってくるかと思うんですけれども、まあ、今 DVD ここオンにしたので見ていただければと思うんですが、こちらになります。それでは DVD の方を入れてみたいと思います。で、特にタッチパネルとは触る必要なくて、すぐに読み込み中ということで画面の方が変わります。はい、再生されたのがお分かりいただけると思うんですけれども、特に作動のギクシャク感というのも非常に少ないんではないかと思います。ただよくありがちなのが、こういった DVD って結構この表面に傷がつきやすいんですけれども、こういった傷に少し敏感だったりするところっていうのがあるかなというところがちょっとこう伝っていて感じたところになります。ですけどもしっかりと作動しますし、この AI ボックスを導入したことによって DVD が見れてしまうっていうのは非常に画期的なポイント、注目ポイントになってくるんではないかなと思います。で、さらにですね、こちら今オンにしてるんですけれども、こちらをオンにすることによってもう一つ HDMI 出力されて、まあ、このノアボクシーの場合ですとリアにも光石モニターついておりますので、光石モニターでも出力することができるので、そこをお見せしていきたいと思います。それでは光石でも DVD が見れるということでご紹介していこうと思うんですけれども、すでに DVD 今入れてあります。で、光石どうなってるかということなんですけれども、はい、こういう感じで今光石モニターが映ってるという状況です。今 DVD のボタンをタップしたんですけれども、このように光石でもしっかりと DVD を視聴するということができるということで、お子様を退屈させないガジェットになっているというのが、まず一つ非常に注目できるポイントになってくるんではないかなと思います。また、さらに DVD だけじゃなくて、もう一度切り替えるんですけれども、このフローティングボタンを押します。これが非常にまた使いやすくて、この家の形をしているホームボタンを押します。そうすると、この画面に戻るんですけれども、例えば YouTube を見たいという場合もあると思うんですが、その場合はここをタップします。YouTube、曲を少し流していきたいと思うんですけれども、はい、こういう感じで、YouTube の視聴というのもできるということになります。いろいろとアプリを
ダウンロードすることができますので、YouTube のみならず、Netflix とか、ABEMA TV とか、まあそういったものも見ることができるということになりますので、非常に後席に座っている人にも楽しんだ移動空間というのを提供できるというところが注目できるポイントになってくるかと思います。この動画が面白かったら、グッドボタンを押してください。チャンネル登録もお待ちしてます。さらに、この AI ボックスの詳細機能をご紹介していこうと思います。私の通常の使用例でということでお伝えしていこうと思うんですけれども、私の場合はこちら、先ほどもご紹介した通りなんですけれども、YouTube Music を、通常使っております。で、これのいいところは何かと言いますと、音楽もちろん聴けるっていうところもあるわけなんですけれども、なんとこちら、テレビキャンセラーを使わなくても再生ができるということになります。これ、トヨタのこの車っていうのは、こちらなんですけれども、キーコネクトっていうのがついてます。で、このカーっていうところを教えていただくと、通常のナビ画面に戻ってくれます。こういう感じで、通常のナビ画面も使いたいよという場合は、今カーというところのボタンを押していただくと、このような形で、通常のナビ画面ということで使うこともできるわけなんですけれども、このトヨタの車ってコネクテッドメニューっていうのがあって、インターネット、これ Wi-Fi 契約しているとインターネットが使えるようになるんですけれども、ですがこのテレビキャンセラーを入れてしまうと、このインターネットっていうのも表示されません。また先ほどの DVD も表示されないですけれども、この AI ボックスを使うことによってテレビキャンセラーがなくても動画の視聴、先ほどの DVD の視聴ができてしまうというところが非常に強いポイントになってくるというところになります。なのでテレビキャンセラーを使うことなく音楽を視聴する、また動画も流れておりますので、後ろに座っている人も退屈させない。また先ほどご紹介させていただきましたこちらの DVD に関してもテレビキャンセラーっていうのを特に使用する必要なく、このようにテレビキャンセラーを使わなくても視聴するということができますので、純正ナビに余計なものをつけなくて済むというメリットっていうのもございます。で、昨今ありがちなのがこちらなんですけれども、テレビキャンセラーをつけてしまうと、このナビが使えなくなるというのがございます。どのように使えなくなるかと言いますと、ここに今、アイコンがありますけれども、このアイコンが動かなくなります。そうすることによって、地図自体が表示されるんだけれども、アイコンが動かないということになりますので、ナビゲーションとしての機能が使えなくなってしまうという問題点というのが、このテレビキャンセラーというのは生じてしまうということがあります。なので、非常に使いにくくなるっていう問題点っていうのがあるということになります。また、これ GPS をオフにすることによって、スピードセンサーをキャンセルすることによって、無理やり DVD であるとか、ネットやテレビを見れるようにしていますので、車速が殺された状態で車が走行するということがあります。そういった意味においても、この AI ボックスっていうものはすごく重宝しますし、非常に使いやすいということになります。なので、ナビを使いながら DVD を見たり YouTube を見たりすることもできるということになります。そこをちょっとご紹介しておこうと思うんですけども、狭山市駅に行きたい。このように純正ナビをセットするとします。で、この状態で、このように AI ボックスの画面に飛ぶということができます。で、先ほどの動画を流します。で、先ほどの動画を流しているので、当然音声は流れている状態にはなるわけなんですけれども、この状態で、ホーム画面に戻ります。で、このカーを押します。そうすることによって、このナビっていうのは、その間でも作動しているということになりますので、動画を見ながら純正ナビも使えると。でテレビキャンセラーを使わずとも動画や DVD、 そしてこの純正ナビが使えるということで、非常に注目できるポイントになってくるということになります。また
テレビを見たい場合っていうのがあると思うんですけど、テレビを見たい場合っていうのは、MAX インで FT44、別動画にはなるんですけれども、過去に AI ボックスを使って、テレビの方も見えるという動画の方を配信しておりますので、ぜひそちらの方もご覧になっていただければと思います。こちらのカーというボタンを押して、いちいちこの画面を切り替えて使うのがめんどくさいと思われる方もいらっしゃると思うので、ご紹介をしておきますと、これ、分割表示機能というのが今ついています。今の AI ボックスほとんどついている機能なんですけれども、これにもついております。なので、Google マップと YouTube という、こういった分割表示をすることっていうのももちろんできるんですけれども、これ一つだけ問題点というのがあります。担当者の方には確認が取ってあるのでお話をすると、これ GPS がですね、搭載されていないっていうところが問題点としてございます。なので、ほとんど使い物にならないということがございます。なので、実質、この AI ボックスでマップを使うということができなくなっちゃっておりますので、使い方の例としましては、純正ナビを使う。これに切り替えて純正ナビを使う。もしくは、もう一つ例というのがありまして、こちらなんですけれども、このオートリンクっていうところなんですが、カープレイがこの製品も使えるようになっております。はい。はい。はい、このように即座にカープレイにもつながるようになっているということなんですけれども、カープレイを使ってナビを表示するという使い方になってくるかなと思います。で、残念ながらこのカープレイと Android OS の分割画面っていうのはこの AI ボックスではできないようになっておりますので、やはりカープレイでナビを使っている時っていうのはこの車というボタンを押して、で、こちら YouTube の画面に飛ぶということになるわけなんですけれども、今度また問題っていうのがあって、カープレイから YouTube に飛ぶと Wi-Fi が切れている状態になりますので Wi-Fi を接続し直さなければならないっていうまた面倒くささっていうのも出てくるということがありますのでその辺が少しユーザーインターフェースとしてはどうなのかなっていうところは正直あるところかなとは思います。このようにすぐには繋がるんですけれども、こういったところが使い勝手としてどうかなっていうところがあったりするとは思うんですけれども、Google マップも使えないことはないんですけれども、かなり動きとしては鈍いと、また不確実性っていうのもあるということです。で、カープレイももちろん使えるんですけれども、そうしますと、この Android OS から、このまたカープレイの画面に切り替えなきゃいけないという手間が生じてくるということです。ただ、非常に素早く切り替わってくれるので、通常の AI ボックスよりも全然高性能であるということは皆様にお伝えできるかなと思います。機能として癖はあるんですけれども、ただ割り切って使う分には非常に使いやすいと思います。Android もメインとして使う。で、また DVD も使えるし、先ほどのこの YouTube も使えるということで、もうこのオーディオとしてエンターテインメントをメインとして楽しむということにおいては、非常に使いやすいですし、特に不都合というものは全くないなというところを、私これ長期的に使わせていただいてるんですけれども、すごく感じたところになりますので、そういったユーザーさんにとってはすごくおすすめできる AI ボックスになっているかなと思います。最後なんですけれども、こちら Google ですね。すぐにネットにつながるのをお分かりいただけると思うんですけれども、こちらの製品なんですけれども、どのぐらいすんのって話になってくるんですけれども、担当者の方に確認したところ、3万4800円ということになります。で、この AI ボックスだけじゃなくて、この DVD のプレイヤーとセットで3万4800円ということになります。で、通常ですと、例えば、こういったプレイ AI ボックスっていうのがあるんですけども、このHDMI の出力ポートが付いている AI ボックスになってくると、これ、4万円ぐらい
します。これポーミドさんの OEM 品だったりするんですけど、だいたい35,000円から40,000円ぐらい価格としてはしてきます。なので HDMI 出力がついてて、また DVD のプレイヤーまでついてて、それで 34,800円ということにおいては、考え方によっては非常に安いということも言えると思いますし、またこれそのままでは高赤モニター映せないんですけれども、このオプション品を購入していただく価格としてはそんなに高いものではなくて、1,000円から2,000円ぐらいの価格帯だったかと思うんですけれども、トータルで考えたとしても、まあ大体37,000-38,000円ぐらいの価格帯で買えるものとなっておりますので、考え方によってはそんなに高くないというふうにも捉えることができるかと思いますので、ぜひこちらの製品の詳細なんですけれども、概要欄の方に貼っておりますので、ご覧になっていただければと思います。それではまた次回の動画でお会いできることを楽しみにしております。失礼をいたします。この動画が面白かったら、グッドボタンを押してください。チャンネル登録もお待ちしています。